最強のビジネスツール Y。 あなたは Y についてどれだけ知っていますか？もしかしたら大事なビジネスチャンスを逃しているかもしれません。世界のビジネスエリートが身につける教養としての Y。 今回はこの著書の中から今学んでおくべき大人の教養について解説していこうと思います。皆さんこんにちは、つんどくです。今回はつんどく兄弟に代わって私が解説を担当します。普段ワインを飲まない人はあまり気にしたことはないかもしれませんが、ワインには日常生活やビジネスシーンにとっても役に立つ大人の教養が詰まっています。地理、歴史、文化、芸術、経済など、その知識の範囲は様々な分野にわたっていて、最強のコミュニケーションツールとなります。特に欧米のエグゼクティブ層の間ではワインが話題に上ることがよくあり、ゴールドマンサックスなど一流のビジネスマンと仕事をする人たちはワイン講座を会社で開いていることなんです。またワインの知識や感想は共有し合うことで進化を発揮し、強力な人脈形成ツールにもなり得ます。次回はこんなワインを飲みましょう、今度ワイン好きの友人を紹介しますよ、のように人と人をつなぐのです。この本の著者である渡辺淳子さんはアジア人初のワインスペシャリストとして、アメリカの大手オークションハウスクリスティーズでワイン部門を担当していた、まさにワインの伝道師のような人です。他のどんなお酒よりもワインという共通言語は強力だと述べていて、実際にワイン収集家として知られるマイケル・ロックフェラーやフォーブズ氏のオーナースティーブ・フォーブズともテーブルを囲んだことがあるそうです。今回は著者がこれだけは知っておいてほしいと強調している明日から使えるワインの基礎知識を3つご紹介していきます。基礎知識1、ワインのビジネスマナー。早速皆さんがビジネスシーンでワインを飲んだり頼んだりするときの基本マナーを押さえていきます。まず思いつくのは、乾杯ではグラスを当てるのか当てないのか。当てると答えた人、当てないと答えた人、実はどちらも正解なんです。晩餐会などで出されるワイングラスは基本的に薄いガラスのことが多いので、基本的には当てない方が望ましいとされています。ただし国によってはグラスを当てて音を出した方が縁起が良いと考えることもあるそうなので、晩餐会やパーティーのホストに従うようにしましょう。2つ目は、グラスは汚さないです。ワイングラスを持つときは必ずステムと呼ばれるグラスの足部分を持ちましょう。グラスのボール部分を持つのはマナー違反です。そして食べ物や口紅がグラスについてしまった場合は必ずナプキンなどで拭くようにしてください。3つ目は、香りを楽しむ余裕を持つ。ワインを飲む前には必ず 2,3 回グラスを回して香りを楽しみながら飲む習慣をつけましょう。楽しみ方なんて自分次第でしょと感じる人もいるかもしれませんが、これは歴史としたマナーなんです。4つ目、グラスいっぱいにワインは注がない。特に赤ワインの場合、グラスを回して空気に触れさせることで香りを楽しみます。注ぐのはグラスの半分以下がいいでしょう。またワインは空気に触れさせるものですので、少し減ったからといって次々と注ぐのもやめましょう。ビジネスマナーの最後、5つ目はテイスティングは品質チェックであるということです。晩餐会やパーティーの最初にテイスティングを頼まれることもあると思います。その際にはあくまで美味しいか美味しくないかではなく、品質のチェックであることを覚えておきましょう。ではどのようにチェックすればよいのか、次のパートで詳しく解説します。基礎知識に、正しいテイスティングの仕方。ワインの味は甘み、アルコール度数、酸味、タンニン、ボディという5つの基準で評価します。甘み、アルコール度数、酸味はなんとなく想像がつきますよね。タンニンとはブドウの皮と種から生じるポリフェノールの一種で、渋みを表しています。白ワインの場合皮を使わないので、タンニンは基準に入りません。最も難しいのは最後のボディ。これは骨格、強さ、重厚感などワインを飲んだ時の感触を表します。色や香りが強くパワフルなワインはフルボディ、対して軽やかですっきりした飲み口のワインはライトボディ、その中間にあるワインをミディアムボディと表現します。ワインショップなど専門店の店頭には必ずと言っていいほどそのワインが何ボディなのか記されているので、ぜひ参考にしてみてください。そしてテイスティングの方法もしっかり決まっています。その方法を英語で The S Step と言い、まず See、見る、Swirl、グラスを回す、Sniff and Smell、香りを嗅いで、Sip and Swish、 一口口に含んでから Swallow or Spit、 飲み込むか口から出すという順番です。まず水ではワインの色、濁りがないかを見ましょう。赤ワインであれば若いワインほど澄み切った紫色で、熟成するとレンガ色に近づいていきます。白ワインの場合はグリーンがかった黄色から熟成期間によってイエロー、琥珀色へと変わっていきます。濁りがないかも重要です。
濁りはワインが劣化、酸化している証拠です。そしてスワール、ワイングラスを回してワインの粘着度を見ます。アルコール度数が高ければ高いほどグラスに粘着します。次にスニフ&スメル、グラスを傾けてワインの香りを確かめます。品種によって香りは違うのでワインの個性を楽しみましょう。そしてシップ&スウィッシュ、スワローオアスピットでワインを味わいます。著者曰く舌は箇所によって感じられる要素は違ってくるそうです。甘みは舌の前方で、酸味は舌の両サイドで、タンニンは歯茎で、アルコールは喉の奥で、ボディは後味の長さや感触で感じられるといいます。なかなか実践するのは難しそうですが、ぜひトライしてみてください。基礎知識3、ワインボトルとラベルの見方。続いては実際にお店にワインを買いに行くときにチェックしておきたいポイントをご紹介します。まずお店に行くと2種類のボトルがあることに気づくと思います。一つは角張っていて肩の部分が張ったボトル、もう一つは撫で型のボトルです。前者をボルドー型、後者をブルゴーニュ型と言います。ボトルの形はワインを作る人が好きに選んでいいわけではなく、製造過程におけるれっきとした理由があるんです。ワインは熟成の過程でタンニンやポリフェノールが結晶化したオリと呼ばれるものが生成されます。ボルドーワインはタンニンが多く含まれる長期熟成型のため、グラスに注ぐときに沈殿物が入らないように角張った形をしているんです。対してブルゴーニュワインは沈殿物が少ないため流線形をしています。産地によって使えるボトルが決められているなど、厳しいルールが定められているのもワインの特徴の一つです。さらにワインのラベルにもしっかりとした規定があります。ボルドーワインの場合、一番上に原産国、中央にワイン名、その下に格付け、そしてアルコール度数、何年もの、容量と続き、その下にはアペラシオンと呼ばれる産地名が記載されています。そして一番下には瓶詰者という具合です。対してブルゴーニュワインは瓶詰者が一番上、その下にワイン名とアペラシオン、そして何年ものかの記載があり、一番下にアルコール度数、原産国、容量という記載方法になっています。イタリアワインや新しいブランドは表記が違う場合もありますが、この2種類を覚えておくと店頭のワインがどこでいつ作られた何というワインか分かるようになります。いかがでしたか？今回は押さえておくべき3つの基礎知識だけにフォーカスしましたが、本の中には他にもワイン通になるための様々な知識が紹介されています。ぜひこの本を手に取ってワインから広がるビジネスチャンスを掴んでください。この動画が役に立つと思ったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。またベル通知ボタンをオンにすると動画の投稿をいち早く知ることができるので、そちらもぜひお願いします。では次回までごきげんよう。